演舞開演。どうも、私のつれづれなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はちらちら業務スーパーの弁当でなんといろいろ買ってきましたので食べたいと思います。エッグタルト、フォンダンショコラ、チョコレートトリュフ、ティラミス、そしてこちらには前から気になっていたリッチケーキシリーズいっぱいありますよ。まずはこのああ下がやっぱり下がこんまでめちゃくちゃエッグタルトからいただきます。最初に食べたエッグタルトは中のクリームがプリンのように濃厚で口の中にふわっと甘さを広げてとっても美味しかったです。プリンタルトを食べているようなそんな感じでしたね。冷凍のエッグタルトでここまで食べるの、いや、エッグタルトでここまで美味しいのは初めて食べたかもしれません。そして次に食べたフォンダンショコラ、こちらのチョコレートがとっても濃厚で口の中に入れた瞬間にその濃厚な甘みやさがふわっと広がっててとっても美味しかったです。外側の生地も、あ、生地ってあったっけ、こんなしょうがない、まあ、外側のちょっと食感のある部分のようです。この2つはこちらの点数とさせていただきます。そしてこのチョコレートトリュフもやはり濃厚なんですが、こんなショコラの食べた時食べちゃったのでちょっと見劣りするかなっていう部分がありました。チョコレートとしては濃厚なので美味しくいただくことができましたので、こちらの点数とさせていただきます。そして最後のこのティラミスは結構ラム酒か何かの苦みが強かったんですよね。なのでちょっと好みが分かれそうな味で、自分もちょっとどっちかなっていうような部分がありますので、こちらの点数とさせていただきます。そして前から気になってたこのリッチチーズケーキ、リッチケーキ系、こうね気になってたんだけど、なんか行った時に限って売り切れてたんですよね。なので今回食べるの楽しみです。では代表として抹茶くんに開けた顔を見せていただきましょう。こんな感じですね。おお、美味しそうな、一面に敷き詰められてますね。で、それをすくい上げるとこんな感じに、わあ、押して落ちちゃったよ。いやー、またすっげー、まあ、まあ、いいや、とりあえず今は頼んだしまいましょう。しょ、またやるとこだ。いただきます。このネットに食感いいですね。そしてそれぞれの味も濃厚、抹茶は濃厚、チョコはちょっとかな、チーズはさっぱり、これが一番いいですね。最初に食べた濃厚リッチ抹茶ケーキは抹茶のほろ苦い味が口の中でふわっと広がってきてとっても美味しかったです。あ、まず共通点としてはいずれも濃厚かつ濃度のある濃度粘度のある生地で、口に入れた瞬間にふわっとそれが味が広がってきますね。少々濃度があるのでねっとりとした食感になっている。そして抹茶は先ほども申し上げたように濃厚で、その風味を口に広げてくれてとっても美味しかったので、こちらの点数とさせていただきます。2つ目食べたチョコレートは、チョコレートはちょっとくどいかなっていうような甘さで、量のあの量を食べきるにはちょっと時間を要しますね。もうちょっと薄めの濃度や苦味が強かったのも良かったかなと思いましたので、こちらの点数とさせていただきます。そして最後に食べたチーズ、これが一番美味しかったですね。味がさっぱりしていて、なおかつレアチーズケーキをさらに満足いけるまで食べるようにした、そんな感じがしました。でも美味しかったですね。本当にリッチな気分になりましたので、こちらの点数とさせていただきます。業務スーパーで冷凍スイーツどれも美味しかったです。量も美味しいし質もいいので満足できますね。それでは風鈴や兵士の魂を癒せるか、
風鈴がね、癒される天使の話、そういう世界にしていきたいです。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演武、演武。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。